さて、それではポケモンスリープ、今週も本気で、攻略に進みたいなと思ったんです。もう攻略って言葉は二度と使わないです。すごく失敗して、先週の記録としてはなかなか良かったんです。マスター11まで行きました。でもまあやっぱり、ね、20を目指したいっていうところもあったし、そのためにどうするかっていうのも前回動画の中で、案外1週間の立ち回りって大事かもしれないですねって言ってて、わからんくせにちょっとうまく回してみようと思い、そうなんですよね。先にそっちを話そうかな。キャンプのチケットをはめて、さあ今週何が何でも進めるぞと。しかもコラッタもね、2匹目育成してやったんですけど、まだね、朝ですけど、月曜の朝ですけど、もう絶対に今週無理です。一つ目、ポイントとしては、木の実が、もう、一つも当てはまらなかったんです。今持ってる、バタフリー、ピカチュウ、ドードリオかな、それからコラッタが、まあ、うちで、唯一育てているポケモンなんですけど、該当する木の実が一切今週ないということで、これはどうしようと。で、ここで慌てたのが、すごく大きな失敗をしてしまって、今週、みんな知ってるかな？もしかしたら知らないかもしれないですけど、グッドスリープデーというイベントが、今週じゃない？今週ですよね、多分。なんか、ようわからんけど、なんやかんやが2倍になったり、1.5 倍になったりするやつですよね。そこに向けて、キャンプのチケットをはめ、そして、こらった、バタフリー、それぞれこれまで育ててきたポケモンで一挙にこうポイント稼ごうっていう動きだったんですけど、まあ急遽切り替えて、しかも寝ぼけた頭で、もうじゃあ絶食厳選を週始め、月火水とかやって、で、イベントの時だけ本気メンバーで行こうと思って、じゃあ絶食厳選だということで、1時間半眠るボタンを押したんです。フルメンバーで。ガチガチのスタメンで押したんです。で、目が覚めると、レベル3ギリギリまで行ってしまってる状態。で、基準としてはレベル2の真ん中から上位になってくると、もう、コラッタとか、まあ、要は絶食厳選と言われる3種類ですね。ピチュー、コラッタ、キャタピー以外が出始めるので、もう絶食厳選も今週できなくなってしまったんです。ぐちゃぐちゃ。しかも1回目のそのカウントね、朝1時間半で絶食厳選だっていうので出たのが、ピチュー。ピチューとなぜかカラカラが、これなんかはめたんか、いや、多分はめてないと思うんですけどね、なぜかカラカラか、まあ多分これポイント高かったからだと思うんですよね。ということで先週の報告です。110種類貯め終わりました。無事110種類貯めたということで、結構大きいですね。もらえるダイヤの額とか、それから、飴が万能の飴 M でいいですか？もらえたかな？で、全然元気出えへんわ。もう最悪、その立ち回りとか、そんななんか効率的なことを考えたらギスギスするじゃないですか。別にいいわと思って、まあまあじゃあとりあえず絶食厳選だけやって、コラッタが今レベル17かな、でこれ25にすると一挙に、いろんなことができるようになるので、コラッタの2匹目育成と、それからバタフリーもレベル20、レベル30かなにすれば食材も取ってきてくれるから、これ3匹いればまあなんとか、マスター20、まあでも見えなくはないかなっていう、その週によってはね、期待してたところだったんですけど、そうですね。ショックが。いやー、こんな失敗するかな。もう、絶食厳選もできひんし、で、ポイントももう朝一全部捨ててしまってるんで、取りに行けないし、で、その、グッドスリープデイが、経験値アップですけど、うちのコラッタ、レベル上限に行ってしまってるので、今のリサーチランクのマックスの35まで行ってしまってるんで、はめても経験値稼げないんですよ。だけど、はめないと、ポイントを、眠気パワーの方が稼げないんですよね。ん？眠気パ、リサーチポイントが稼げな、
稼げる？いや、稼げないか。カビゴンが育たないですもんね。どうする？えらいことになってしもて、しかも最後ね、その日曜日最後の計測で出たのがメタモン出たんですよ。で、情報全く入れてなくて、なんかメタモン、分かれへんけど、なんか可愛いじゃないですか。全然スキルが何かも知らないんですけど、やっぱこれは取っときたいなと思ったら、何ですかこの、わけのわからん数。なんていう枠なのかなこれね。なんかのあれがあれですよね。凄まじい量の枠あって。で、チャンス状態やからラッキーと思ったけど、全然増えなくて、取ることもできず、いやー、困ったね。今週どうしようかな。ただやっぱり、その先週ね、一週間やってみて感じたのは、獲得エナジー38,000ですね。ラッタ絶プラスが15,000、最大かな。で、ラッタバグが8,000。これが、レベル25に持っていったらラッタバグが逆転します。もっといくと思います。なぜならば、スキルがめちゃくちゃ乗ってるんで、ラッタ絶プラスっていうのはそんなに乗ってないんですよ、スキルね。なんで、ラッタバックの方が乗ってくるなーっていうところ、それからまあ、究極、これね、バタフリーとラッタどっちも該当の木の実であれば、より強くなってくるので、期待してたところだったんですけど、で、一週間やってみて、やっぱりこの、ピンク色って公式に書いてたけど、赤色の、このモンスターボール出た時嬉しいですね。こんなん見たことないから絶食厳選しかやってこなかったんで、見て、この記録更新、1、10、100、1000万、10万、100万、4000万、4300万眠気パワーというね、この辺をグッドスリープデーにぶつけて、っていうのやりたかったな。いやー。ちょっといろいろ失敗。しかも今週ね、街灯がぐちゃぐちゃで、なんか、サラダ料理も。あんま記憶、一回だけそのパターンあったとは思うんですけど、全然その引き出しはないですよ。多分、全部ごちゃ混ぜサラダみたいなになるんかな。全然知らんやつになってしまったんで、終わったね。イベントがドア頭で完全にこけるってあんまそんなことないと思うんですけど、どうにも切り替えようがない状態に今なってしまったと。せめて、思ってるのは結構獲得エナジー、総エナジー数かなが増えたとしても、睡眠時間が短ければコラッタは出やすいと思ってて、だからまあコラッタの雨だけでもせめて今週は集めて、コラッタバクの育成に回そうかなーっていう感じですね。で、若草本島のフィールドボーナスがもう 40% を超えました。もう、出れないですね。これ、もっと高い人いてるんかな？多分動かない人はとことん動かないですもんね。ここ、すごい数字の人もいると思うんですけど、さすがに40超えてきたらもう若草で完全攻略を目指す方が、いいのかな。ちょっと図鑑がね、一段階上がるとまた次なかなか揃いにくいかなと思うんですけど、より、攻略を進めていく上でも、ラッターの、育成、それから、できるなら、バタフリー、もう一匹ぐらい、まあもう、バタフリーは無理かな。ピカチュウですかね。ピカチュウのもう一匹を、ちょっとどっかから引っ張ってきたい。現状は全部弱いので、いやー、失敗するもんやね。こう立ち回りってあんまりね、突然先週からそんなこと僕は言い出しましたけど、一週間のスケジュール大事じゃうかって。まあ、それか、周りが全員絶食厳選をして、こらったな雨を配ってきて、で、本人は攻略っていうこのやり方ね。でもない限り厳しいかなと思ってたんですけど、いやー、困ったね。やはりここまででも外されると思わなくて、まあ、若草だけがこういうまあいろんな動きをするみたいですけど、木の実が変わるっていうところはあるから、やっぱり食材しっかり抑えれるっていう強さも必要なんやなとは思うし、にしてもこれ一応ね 3,4 パターンぐらいは持ってんのかな。胴取りを、
ピカチュウ、ラッタ、バタフリー、誰も該当しないっていうこの予想。しかもグッドスリープデーにね、これは痛いと思う。何人かはいてるでしょうね、きっとね。自分が育ててるポケモンが今週に当てはまってなくて、いや全然グッドスリープデーのところで稼げないやんって。もともと僕ちょっとあのイベントを絶食厳選のしすぎでよく分かってなくて、多分この獲得エナジーが多い人にとってはグッドスリープデーってよりバーンってすごい景色になるんだと思うんですけど、これ全然わけ分かってなかったんで、いやもう今も正直分からないです。とりあえずあのイベントってあれですよね、寝ればいいんですよね、当日しっかり時間を合わせて。それもよく分からなかったから、そんなに経験値も伸びひんし、お香もちゃんとつけたんですよ。あれなんか攻略情報みたいな感じかなと思ったら、公式がちゃんと最初に言ってくれてるんですね。そのお香つけたら成長のお香かな、経験値よりもらえるよみたいな。そこで、前回もレベル3ぐらい上がったかなと思うんですけど、いやーちょっとこれ今週難しいですね。何かちょっと見つけたい。せっかくこんなに狭間に落ちてしまったんで、ここでうまくね、見つけれて。それから、結果の方がマスター11、カビゴンの評価マスター11、総エナジー67万、木の実が57万で、料理10万なんですね。料理をもう少しなんとかできるようにしたいかな。でもこれ、木の実厳選、木の実厳選とか木の実攻略で言ってる人にとっては、料理って多分レベル30とかにして、ポケモンたちがより、2段階目アンロックされて、食材持ってきてくれる状況にならないと、木の実ポケモンでの料理を充実させるっていうのはしんどくなるんかなと。うちで言うとバタフリーが、もともと食材取ってくるっていうスキル持ってるので、食材取ってくるスキル持ちの木の実ポケモン、なんかもうあれやな、そんな真面目な話でか。どっちでも今週はもうスイカゲームやろうかな。今週はもう失敗しました。焦った。とにかく絶食厳選の失敗が大きいですね。木の実が合わないことはありえるもん。まあキャンプチケットもったいない。キャンプチケットもったいないし、これまさかこんなにね、やっぱ今週はねテンション上がって攻めるぞっていう人も多いと思うんですね。ここでしっかりっていう人もね、テンションは上がらんか、別にそこまではないか。いやーちょっとこの状況は失敗しましたよ。カビゴンの木の実、うちで言うとカラカラとゴースドードリオが当てはまるんですけど、いや育ててないし、でリクエスト料理も該当して、いやー厳しいですね。グッドスリープで皆さん、頑張ってください。応援してます。誰が誰か知らないんですけど応援してます。ということで、壊滅的な状況スタートきた月曜日ですけども、何かしらまた今週、動画は投稿していきたいなと思いますので、ぜひとも、お時間ありましたら見に来ていただけたらと思います。ではご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。アトリエ造形の王様ではたくさんのジャンルの動画を日々投稿しています。ゲーム実況、工房のグッズや作品紹介、配信者さんとのコラボ実況、ガンプラリペイント動画、技能検定、技能五輪解説、レトロゲーム実況、イラスト動画、ラジオ動画、ガチャ動画、個展の様子など人気作家になりたくて必死にあがいています。どれか一つでも興味を持っていただけたらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。きっと興味のないジャンルの動画もたくさん上がります。それぞれ再生リストから見やすくしているので、登録後は通知を切っていただいて、忘れるギリギリ寸前ぐらいにまた見ていただけたら嬉しいです。それぞれが見たい時に見たいもの。